私は優子、30歳だ。私には同い年で会社員の夫の明がおり、私たちは毎日仲睦まじくマンションで暮らしていた。そんなある日のこと、仕事が休みだった明はこの日、友人と遊びに行くらしい。なので私は朝から家で一人ゆっくり過ごしていた。すると突然、インターホンが鳴り響いた。玄関を開けてみると、そこには不機嫌そうな義母が立っていた。お母さん？あら、おはよう。今日はアキラいないのかしら。義母は玄関から家の中を覗き込む。私は部屋の中を見られないようにそっと義母の前に立った。ええ、今日は友人と出かけたそうです。それを聞いた義母は、ふーんと言うと、私を無理やり押しのけ、ずかずかと家の中に入ってしまった。すると義母は部屋の中に入った途端、まあ、何この散らかった部屋。掃除がなってないわね。と大声を出した。あっちゃー、お母さんを家の中に入れてしまった。私は頭を抱えた。今更だが、私はこの義母のことが少々苦手である。なぜかというと、ご覧の通り、嫁いびりをしてくるからだ。義母は私と明が結婚し、一番最初に義実家へと遊びに行った時から私のことが気に入らないらしい。きっと私が家事にだらしないからだと思う。義母は完璧主義で、家事も完璧にこなさないと気が済まない。一方私は家事がたまったらやる。そういうスタイルなのだ。完璧主義な義母からしたら、私という生き物はきっとユーマか何かに分類されるのだろう。だって最初の頃、未確認生物を発見したかのような表情で私を見ていたもの。ちなみに義実家には他にも定年退職をして今はゴルフばっかり楽しむ義父と25歳でニートののぞみちゃんという義妹もいる。この二人もそんなに好きではない。何をしているの、優子さん。早く掃除なさい。義母は腕組みをしながら私をせかす。早く帰ってほしい。そう思いつつも今は我慢して言われるがままに掃除を始めた。あと、これ生活臭？匂うから換気もしてちょうだい。それと、洗い物も溜まってるわね。早く洗ってしまいなさい。掃除中の私に後ろから次々と指示を出してくる義母。私はそれに耐えながらも順番にこなしていった。家事を終わらせると、義母はそのタイミングを見計らって、今度は、そろそろお昼よね。何かお昼ご飯作ってちょうだい。あと、お客さんが来てるのに、お茶の一つも出さないなんて、どういう神経してるのかしら。と、ねちねち嫌味を言ってきた。いい加減、堪忍袋の緒が切れそうだったが、ここで私が文句を言ってしまうと、さらにめんどくさいことになるので我慢した。仕方なく私は義母にお茶を出した後、お昼ご飯を用意することにし、今日のお昼はミートソースパスタの予定だったので、冷蔵庫から材料を取り出し作り、義母の前に差し出した。すると義母はまるでミシュラン審査員のごとく出されたパスタを眺め口に運ぶ。しばらく咀嚼し飲み込むと、まずい。何よこれ、味が全くないわ。と義母が一言。どうやら今回も星はもらえなさそうだ。なんて思っていると、義母はさらに嫌味を続ける。盛り付けも汚いわ。お皿の端々にソースが飛び散ってるじゃない。それにソースもなんだか水っぽいし、お肉が脂っこくて食べれたものじゃない。あと、お客さんにお出しするご飯にミートソースパスタだなんて、服が汚れちゃうじゃない。気が利かないわ。次から次へと溢れる嫌味に怒りを通り越して少し感心してきた。実のところミートソースの味付けは味見してしっかり確認したし、肉の脂も鶏肉のミンチを使っているのでそれほど出ないはず。なので原因は義母の老いから来る味覚障害と胃もたれと言いたいところだが、それは失礼なので抑えておくことにした。すると義母は満足したのか、もう家に帰ると言い
玄関の方へ歩き出した。やっと帰ってくれると安堵していると、義母がふと私の方を向き、優子さん、本当に家事全般ダメなのね。アキラがどうしてこんな嫁と結婚したのか不思議だわ。と最後に吐き捨てると帰っていった。その瞬間、私はほっとしたが、同時に冷めていた怒りが湧き上がった。その後も義母はたびたび我が家にやってきては嫌味を言い、満足すると帰るというルーティーンを繰り返した。しかも毎回アキラがいない時にやってくる。私は我慢の限界に達し、その日の夜、私はそれらの出来事をアキラにすべて話した。だがアキラは、分かったよ。俺から母さんに言っとく。だから今日はもう寝ていい？疲れたんだよ。と流してしまい、相手にしてくれなかった。その後も結局改善されることはなく、義母の嫌味ルーティーンは続いた。そして1ヶ月ほど経ったある日、私たちは新たな新居として新築のマイホームを購入した。実は以前からアキラと話をしていて、その結果、そろそろマイホームを購入しようということになったのだ。マイホームは私の長年の夢だった。自分の要望も兼ね備えたお家で、自分と自分の夫、そして子供と一緒に暮らす。その夢の第一歩を踏み出したのだ。新築の注文住宅なので、だいたい住めるようになるまでには1年ほどかかるそう。私はそれまでの間、ひたすらワクワクしながらその時を待った。相変わらず義母からの嫌味は続いているが、夢のマイホームのことを思えば何の苦にもならなかった。そして1年ほど経ち、ようやく新築のマイホームが完成。手続き、荷造り、そして引っ越しも済ませ、今日からマイホームでの生活が始まる。私は荷ほどきもせず、新築の床に寝そべり、天井を見上げる。アキラはそれを見て、早く荷ほどき手伝ってよ、と言うが、笑ってくれていた。それからさらに、半年経ったある日、私はすっかり新築になれ、部屋でいつも通り過ごしていた。すると、そこへ突然、インターフォンの音が鳴り響いた。インターフォンの画面を覗き込んでみると、そこに立っていたのは義母。そしてその後ろに、義父と義妹ののぞみちゃんの姿もあった。新築に引っ越してから来なかった義母が突然やってきて、驚いた私は、居留守をしようかと思ったが、画面越しの義母の圧がすごかったので、仕方なく玄関の扉を開けた。すると、義母たちは何も言わず、ずかずかと家の中に入ってきた。待ってください。止めようとするが、3人は遠慮なしにリビングに入っていった。まあいいお家ね。ただ、また部屋が散らかってるわね。せっかくの新築が汚れちゃうじゃない。義母は新築の家に感動しつつも、リビングの散らかり具合を見て、お得意の嫌味を披露する。確かにいい家だ。さすが新築一戸建てだ。あんた素敵。義父ものぞみちゃんも感動しながら辺りを見渡す。自分の家が褒められるというのも悪い気はしない。すると、義母が突然、驚きの言葉を口にしたのだ。じゃあ、今日から私たちここに住ませてもらうから、優子さんは出てってくれる？はい？私は耳を疑った。義父とのぞみちゃんも義母に続ける。そうだ、この家はわしら家族のものだ。優子さんは他人だから、さっさと出て行ってよ。わけがわからない。いつから義家族のものになったのか。すみません。よくわからないのですが、いつからあなたたちの家になったんですか？いきなり家に来て出て行けなんて。私が素直に聞くと、義母はすっとんきょうな顔をして。あら、アキラから聞いてないの？この家は、アキラが私たちのために建ててくれたものなのよ。と、平然と言い放った。え？お母さんたちのため？私たち夫婦の新居のための家じゃなかったの？あんなに2人で話し合っていたのに？私は頭が混乱してしまった。これだけ広いと、うちでゴルフの素振りも楽しめるな。壁も防音らしいし、思いっきりゲームも遊べそう。
頭を抱える私をよそにウキウキしだすギフとのぞみちゃん。そこへ追い打ちをかけるように義母が私に、ほら、分かったら早く出て行ってくれない？この家にあなたのようなだらしない嫁はいらないの。家族だけで済むから荷物を持ってご実家へでも帰りなさい。と冷たく突き放す。その言葉を聞き、ついに私の堪忍袋の緒が切れてしまった。ああ、そうですか。わかりました。どうぞお好きになさってください。私も好きにさせていただきます。その口調が気に入らなかったらしい義母は、義理の母に向かって何よその口の利き方。ほんと、あなたってダメな嫁ね。さっさと出て行きなさい。そして、アキラとも離婚しちゃいなさい。と私に対して怒鳴り出した。頭に来た私は荷物の準備をすると足早にマイホームから出て行った。その日の夜、私は実家に帰るとアキラに電話をかけた。そしてしばらく家に帰らないと伝えた。帰らないってどういうことだよ。電話口で合わせるアキラに私は今日の出来事をすべて話した。するとアキラは、確かに以前から義家族と話をしており、新居でみんなで同居しようということになっていたらしい。だが優子を追い出せとは言っていないし、家の購入に賛成したのも義家族のためではないと言った。ちょっと待って、お母さんたちと同居する話？もちろん私はそんな話聞いてもないし、話された記憶もない。ねえ、お母さんたちと同居するって話、私初耳なんだけど、なんで私には何も言わずに勝手に決めちゃったの？そう私が冷静なトーンで聞くと、アキラは、ごめん、話すの忘れてた。でもいいじゃん。人が少し増えるだけだし、賑やかでいいし。だから明日には戻ってこいよ。と、なんともお気楽なテンションで返してきた。そんな大事な話、忘れるなんてありえない。ましてや同居なんて、勝手に決められたら嫌に決まってる。アキラの悪びれないその態度に腹が立った私は、やはりしばらく家には帰らないことを伝え、その日は電話を切った。その後も何度かアキラから電話があったが、私はすべて無視していた。それから2ヶ月ほどが経った頃、私の実家の方に電話がかかってきた。電話を取ると、義母からの電話だった。ちょっと優子さん、今から家に来なさい。と一方的に言われると、電話が勝手に切れてしまった。そろそろ自分の荷物も取りに帰りたかったし、そのついでとして私は翌日、現在は義家族が住むマイホームへと足を運んだ。リビングへ行くと、そこには私を待っていたかのように仁王立ちしている義母と、ソファーに座っているギフとのぞみちゃんがおり、その隣には暗い顔をしたアキラがいた。優子さん、待っていたわよ。これ見てちょうだい。義母がそう言うと、私に向かって紙切れを見せてきた。マイホームの月々の支払いの請求書だった。すると義母は突然表変し、このローン代、なんなのこの金額は。月に20万。信じられないわ。どれだけ高い家を買ったのよ。と私に向かって激怒してきた。確かに35年ローンで月々20万の支払いで金額を設定し、この新築の家を建てた。なぜそんな値段になったかというと、私の要望通りの間取りやデザインにしてもらったからだ。他に光熱費の請求書も来てるし、こんな金額払えないわ。どうせあなたがアキラに無理を言って買ってもらったんでしょ。責任取ってあなたがローン代払いなさいよ。義母はそう怒鳴りながら請求書を私の顔の前に突き出す。そんな私は勘違いしているであろう義母に教えてあげることにした。ええ、ですから今まで私がしっかりローン代払ってました。家も私の名義で購入しました。すると義母はポカンと口を開けて唖然とした。後ろに座った義父ものぞみちゃんも同じように口を開けていた。何言ってるのよ。そんな金額。あなた専業主婦でしょ。払えるわけないじゃない。
あれ？アキラから聞いていませんか？私、普通に会社員ですし、なんなら副業もしているので、アキラの4倍は稼いでいますよ。そう言うと、義母とギフとのぞみちゃんは変な声を上げながら驚いた。会社員ですって？しかも、アキラの4倍稼いでいるだと？めっちゃ金持ちじゃん。そう、私は実は日中は普通の会社員として働き、家では趣味のハンドメイド作家として活動している。会社員としては平均並みの年収だけど、ハンドメイドの方では私が作るアクセサリーが思いのほか人気が出てしまった。そのため現在は自分のネットショップを開いたり、アクセサリーの作り方などのハンドメイドに関する本まで出版している。なので自分で言うのもなんだが、高い一戸建てが買えてしまうくらいには稼がせてもらっている。それで家も当然私の名義で購入し、その他の生活費など諸々の契約書も以前からすべて私の名義で支払っていた。だが例の騒動があり、腹を立てた私はアキラと義家族への腹いせに、実家にいる間にそのすべての契約をアキラの名義に変更したのだ。私が働いていることは以前義母にも話したはずだが、どうやらいつの間にか私のことを専業主婦だと勘違いしてしまっていたらしい。私てっきり優子さんは専業主婦で、アキラが年収800万くらい稼いでいて、優子さんを養っていると思ってたのに。いいえ、お母さん、養ってるのはずっと私の方です。アキラはマンション住まいの時も家賃や生活費も払ってくれませんでした。それにアキラの年収は800万じゃなくて500万です。ちなみにあなたたちの仕送りも私のお金で払ってました。はあ？義母は驚きすぎて目玉が落ちそうになっている。言った通り、アキラは年収500万の平社員。最初の頃は家賃なども折半して払ってくれていたが、そのうち私の稼ぎの方が多くなると、アキラはすべての費用を私に任せっきりにするようになったのだ。自分のお金は何に使っているかというと、本人曰く将来のために貯金しているらしいが、私には確信に近い心当たりがある。アキラ、どういうこと？なんで何も教えてくれなかったのよ。義母はアキラを問いただす。アキラは当然それらの事実を承知していたはずなのだが、どうやら家族には話していなかったようだ。黙って私たちの様子を伺っていたアキラはようやく口を開いた。いや、別に聞かれてないし。それに、妻に養ってもらってるなんて、わざわざ親に言うと思うか？アキラはこう見えてプライドが高い。なので自分が下に見られるようなことは絶対口にしないのだ。だが今はそれもすべて家族にバレてしまった。ちょっと待って。じゃあなんでお兄ちゃんは優子さんと離婚したいなんて言ってたの？そうだ。こんな素晴らしい嫁さんと離婚なんてありえないだろう。突然、のぞみちゃんと義父がそう声を上げ、アキラを問い詰めた。離婚？アキラ、私と離婚したかったの？私はアキラを睨みつける。だが、アキラは何のことだかわからず、そんなこと言ってないと言い出す。すると義母が突然黙り込んでしまった。それを見たアキラたちは今度は義母を問いただす。すると、なんと義母は私のことが気に入らないあまり、どうにかしてアキラと離婚させたいと思い、わざと私に嫁いびりをしていたことを白状した。さらに、ギフとのぞみちゃんに、アキラが優子さんと離婚したがっていると嘘をつき、協力させ、私を家から追い出したことも判明。それを聞いたアキラは、勝手な行動を起こした義母たちに大激怒。すると、アキラは私の前で土下座し、母さんたちが勝手なことして本当にごめん。俺は優子のこと愛してるから戻ってきてほしい。と謝罪してきた。ここで許してあげたいところだけど、私は知っていた。アキラ、今まで泳がせていたけど、あなた、キャバクラに通ってるでしょ。
自分のお金で。ギク。そう。アキラは以前から頻繁にキャバクラに通っていたのだ。それに気づいたのは、アキラが酔いつぶれてマンションに帰宅した時、スーツに口紅がついており、胸元にはキャバクラの女の子の名刺が入っていたからだ。仕事帰りに飲み会があると嘘をつき、休日は友人と出かけると嘘をつき、目当ての女の子に自分のお金を貢いでいたのだ。先ほど私が話した心当たりのあるアキラのお金の使い道とはこのことだ。申し訳ありません、優子様。離婚だけは勘弁してください。アキラは泣きながらおでこを床にこすりつけ土下座する。そりゃ離婚したくないよね。家賃や生活費は嫁に任せて、自分は自分のお金で好きなだけキャバクラに通えるんだから。すると義母たちも続けて土下座してきた。優子さん、今まで家事ができなかったのもお仕事が忙しかったからなのよね。だったら離婚はしなくていいわ。なんなら私が代わりに家事をしてあげる。そうだ。だから今までのことは全部水に流してくれないか。お願い、離婚だけはしないであげて。無理なら仕送りだけでもお願いします。あからさまな手のひら返しに私はうんざりし、答えはノーとだけ返して、その日は家を出て行った。その後、私とアキラは財産分与はなしという条件で正式に離婚した。新築の家はアキラたちには払えないと判断し、慰謝料代わりに私が譲り受けることになった。一方、アキラたちは収入の少ないアキラ、働いていない両親、ニートののぞみちゃんでも住めるアパートを探し、そこで4人で生活しているという。新築のローンも払わなくてよくなり、安心したアキラたちだったが、実はギフとのぞみちゃんには借金があることが判明。実家に毎月送られてくる仕送りがあるのをいいことに、ゴルフクラブやゲーム PC など欲しいものを好き放題買っていたらしい。その借金も払わなければいかなくなり、元義両親ものぞみちゃんもパートやバイトで働き出したという。ちなみに私はというと、マイホームで毎日楽しく過ごしている。ハンドメイド作家の方も軌道に乗り、また一人になったことで余計な支払いがなくなったため、今は仕事を辞め、ハンドメイド活動一本で生活している。やっと私の夢だったマイホームでの生活が始まるのね。本当の私の夢は家族とのマイホーム生活だったけど、これはこれで快適だからいっか。そう思いながら私は今日も愛情を込めてアクセサリーを作っている。